この参議院選挙、日本共産党何としても躍進へ、連日区内で奮闘する日本共産党東京都議会議員白石民夫都議会議員。皆さんこんにちは。ただいまご紹介をしていただきました、日本共産党東京都議会議員の白石民夫です。多くの皆さんに前も後ろもですね、お集まりいただきまして誠にありがとうございます。いよいよ皆さん、参議院選挙投票日、来週の日曜日になりました。毎日のように期日前投票も行われています。これからの1週間が勝負の1週間になります。日本共産党、比例では日本共産党と、この声と支持を大きく広げてください。そして田村智子党副委員長を含めて5人の比例候補、この東京から何としても押し上げようではありませんか。どうぞよろしくお願い申し上げます。そして皆さん、東京選挙区もう大激戦になっております。山添拓さん今当落戦場、そして最後の議席をわずかの僅差で争っている状況なんです。羽田新飛行ルート止めろ、そして今山中さんから訴えたあった通り、大型再開発など住民不在の政治を脱却しよう、その議席は日本共産党の山添拓さん一択だけではないでしょうか。どうぞ皆さん、山添拓をもう一回り二回り広げていただいて、東京から比例でも選挙区からでも2つの勝利掴もうではありませんか。どうぞよろしくお願いを申し上げます。さて皆さん、暮らし大変だと思うんです。スーパーに行けば玉ねぎ160円、そして安い商品を買い求めようと片道30分かけて自転車で激安スーパーに通う方、夜7時には電気を消す方、日中暑くても冷房をつけない、こうやって節約をする、今それだけ大変な状況になっているんです。この物価高騰に歯止めがかからないのはロシアだけのせいじゃないんです。自民党の公明党の経済政策、アベノミクスに原因があるんです。アベノミクスと当時はもてはやされました。しかし皆さん、アベノミクスで賃金上がったんでしょうか。年金上がったのか、社会保障が充実したのか、どれも悪くなるばかりではないでしょうか。アベノミクスをやって10年間ですよ皆さん。待てど暮らせど、いつまでたっても皆さんの暮らしが良くならない。だったら今度の参議院選挙で変えようじゃありませんか。まず物価高騰で歯止めをかける、この高騰分を吸収する最も効果的なのが消費税の 5% の減税なんです。これ緊急にやろうじゃないですか。しかし皆さん、これ言うと自民党も公明党も社会保障の財源だ、値札を張り替えるのが大変だから消費税減税できない、何を言ってるのかと怒りの声大きく広がっています。挙句の果てには消費税減税したら年金3割カットだと皆さん脅すような政治、私絶対に許すわけにいかないと改めて訴えたいと思うんです。かたくなに消費税の減税をしないと言いながら減税を一方でしているところがあるんです。これ大企業なんです。先日東京都議会で内部留保1兆円の東京ガスになんとこれから10億円の減税をしようという条例が自民党と公明党などによって承認されたんです。減税する先間違ってるんじゃないでしょうか。今減税すべきは消費税の 5% 減税、そして物価高騰を放置して軍事費に湯水のように税金をつぎ込む、こんな政治を変えるのが選挙ではないでしょうか。日本共産党、大企業のため込んだ内部留保ちゃんと課税して賃金上げようと今訴えております。これ言えるのは日本共産党しかいないんです。なぜならば大企業財界から1円たりとも財源献金をもらっていない政党だからです。こういう政党こそ
今こそ伸びるべき政党ではないでしょうか。今比例もそして選挙区も大激戦になっております。何としても比例は共産党と政党前でお書きいただき、そのご支持をもう一回り二回り広げてください。そして東京選挙区は山添拓さん、国会に再び行ってもらって羽田新飛行ルート止めようではありませんか。そしてリニア新幹線に皆さんの公金をつぎ込むような政治やめさせて、大型再開発一辺倒の政治から、住民がいつまでも暮らしていけるこんな品川ご一緒に作る選挙にしようではありませんか。そのためにもどうぞ皆さん、日本共産党と山添拓をご支持の輪もう一回り二回りと広げていただきますよう心よりお願いを申し上げまして、私都議会議員白石民生からの訴えに変えさせていただきます。皆さんご一緒に政治を変えましょう。白石さんにありがとうございました。それで